二代目 CLK クラスカブリオレアメリカ仕様メルセデスベンツ CLK クラスはドイツの自動車メーカーであるダイムラーがメルセデスベンツブランドでかつて展開していた4人乗りのクーペまたはカブリオレタイプの乗用車である現在の直接の後継者は E クラスクーペである CLK クラスはミドルサイズ高輪駆動のクーペ及びカブリオレであるこのモデルは C クラスのプラットフォームをベースに作られているが、スタイリングやエンジン、価格設定は E クラスと同様である。日本市場では E クラスに存在しない消費気量グレードである CLK200、CLK200 コンプレッサーが導入されたが、本国及びアメリカ市場のエンジン設定は E クラスと同様である。2009年にデビューした C207 から、 C124 の時代のように、再度 E クラスクーペに名称が戻された。クーペ、カブリオレともに4シーターで、カブリオレはソフトトップを採用している。また、1997年、1998年、2003年、2006年シーズンの F1 セーフティカーに採用されており、2000年から2004年にかけてメルセデスベンツが、 ドイツツーリングカー選手権に参戦する際のベース車両であった。2002年には HKS の手により全日本 GT 選手権 GT500 クラスに参戦したこともあるが車両の完成が遅れ第2戦からの参戦となった上にトラブルが頻発し最終戦でようやく初完走するなど全く競争力のない状態に終わり同年限りで撤退している。 初代 CLK クラスクーペ初代 CLK55AMG カブリオレ1997年に C クラスをベースとした初代が登場 C208 はクーペ A208 はカブリオレのコードネームである日本にはまずクーペの CLK200CLK320 が導入された価格は490から690万円1998年 CLK320AMG よびオープンタイプの CLK320 カブリオレを追加。1999年マイナーチェンジ。すべてのモデルが内装の充実したアバンギャルド仕様となった。2000年 CLK320AMG を廃止し、新たに5 4ル v 8エンジン搭載の CLK55AMG を設定。同時に、 CLK200 コンプレッサーアーバンギャルドを追加。2001年、CLK320 アバンギャルドをベースに、AMG 製のエアロパーツ、アルミホイールを装着した、CLK320 スポーツラインを追加。CLK200 は、右ハンドルのみの輸入で、CLK320AMG モデルは、左ハンドルのみが輸入されている。2002年にフルモデルチェンジされ、 二代目に移行した。C209 はクーペ、A209 はカブリオレのコードネームである。ちなみに CLK はこの台で終わり、2009年に E クラスクーペ及びカブリオレへとバトンタッチして生産終了となった。日本では V6 エンジンを搭載する CLK240、CLK320 が販売開始となった。2003年、 カブリオレもモデルチェンジされ、CLK320 カブリオレが登場。同時に自家4エンジンを搭載する、CLK200 コンプレッサー、AMG モデルの CLK55AMG を追加。2005年、マイナーチェンジ。すべてのモデルが内装の充実している、アバンギャルド仕様になった。また、6気筒モデルは CL、CLK240。 CLK320 が消失し、新世代の V6 エンジンを積む CLK350 アバンギャルドに一本化された。価格は807万円。同時に、カブリオレでも CLK320 カブリオレが廃止されて CLK350 カブリオレとなった。価格は870万円。また、AMG モデルの CLK55AMG カブリオレを クーペの登場から2年遅れで追加。なお、カブリオレは、ドイツ本国のエレガンス仕様に相当し、アバンギャルド仕様は、用意されていない。2006年9月、E クラスのモデルチェンジと同時に、CLK55AMG、CLK55AMG カブリオレに代わり、CLK63AMG、CLK63AMG カブリオレが、ラインナップに加わった。現在、 CLK350 アバンギャルドには AMG 製のエアロパーツ、アルミホイール、スポーツサスペンションやパドルシフトを装備する AMG スポーツパッケージが用意され CLK200 コンプレッサーアーバンギャルドには専用デザインのアルミホイールやパドルシフトが装備されるスポーツパッケージが存在する c l k 二百コンプレッサーは右ハンドルのみ c l k 百五十クーペは 左右選択可能 CLK350 カブリオレ、CLK63AMG は左ハンドルのみが輸入されている。欧州ではドイツツーリングカー選手権参戦記念モデルの CLKDTMAMG、CLKDTMAMG カブリオレが共に100台限定で販売された。これはスーパーチャージャー付き5.4リットル V8 エンジンを搭載する。 価格はどちらも日本円で4000万円以上。ありがとうございます。